失ったあの空間からは幸せの幸子さんの効力も消え、迷い込んだ聖女を閉じ込めて残酷に命を奪う呪いの学校を消滅させられたのは良かったけれど、私たちは友達と先生の命とその生きた証し、存在までもが奪われてしまった。聖子はいたんだよ、どうしてみんな分かってくれないの。そんな子いないのよ。さあ薬を飲みなさい。お姉ちゃん、大丈夫ですか？
よ。この時私はまだ知らなかった。天神症のあった多重閉鎖空間どころではない現実のこの世界に。変死事件がまた起こりました。死亡した中学生の佐久間凛さんは背骨が折れた状態で発見されており、まったく転んだ拍子に落ちていた刃物でああも大怪我するなんて、一体何をしていたの、あゆみ。日の絵みたいにまた幽霊がどうのとかオカルトまがいなことをしてるんじゃないでしょうね。ほっといてよ。もういつものこととはいえ、日の絵もどこへ行っているのやら。うちの娘たちは親に心配ばかりかけて。Thank you.
あなたの心の中にいますよ。やつが俺の名前なんて興味ねえだろ。嘘ばっかだな、お前の反応。それが嘘だろって言ってんだよ。本心はどこだ、クソ女。殺したいんじゃなくて助けたいんだろ。苦しんでるてめえをよ。八つ当たりしてねえで動けよ、甘ったり。誰も助けちゃくれねえぞ。誰よ、何なのよ、何しに来たのよ。誰でもねえさ。嘘ついたまま本当に終わっちまっちゃう。つまんねえぞ。篠崎の家はこっちだったよな。
天神症も崩壊し消え去った今、罪滅ぼしに私何ができるのだろう。は昨日の残り物とかだよ多分。いいじゃねえかよこの幸せもんが。クラスメートの話によると、俺たちが天神小学校から戻った時から、ちょうど半年前にこの学校に赴任してきた先生らしいが、俺たちにその記憶はない。俺たちに言います。ユイ先生、別の先生がその口にした。だからこのクミン先生に言われて、天神小学校から生還した俺たちは、内田聡様ですね。
事をお持ちいたしました。大丈夫？院長。今出て行ったの篠崎か。ナミ、どうしたんだ。委員長、なんだか思い詰めてるみたい。私たちでフォローしてあげた方がいいかも。お前もだよ、ナオミ。無理していないか。大丈夫。辛いのは私だけじゃないし、私一人甘えてられないもの。委員長、変な気起こさなきゃいいけど。初めまして。あら、そっくりですね、お姉ちゃんと。あなた。私は山村未来、あなたのお姉ちゃん日の江と共にウィッカインスティテュートという精霊崇拝組合に所属しているものです。お姉ちゃん。はい、これはお見舞いです。両親は今いらっしゃらない？お買い物に行っています。そう、お父さんもお母さんもまだ知らないのですよね、日の絵の死を。彼女が命を落としたあの日、あなたを追って旧篠崎家跡地へ向かう前に、日の江は私に最後の連絡をくれていました。姉ちゃんが。きっと自分の運命を理解して、そして受け入れていたのね。精霊は人の死期を教えてくれるの。その分できる精一杯の行動と覚悟が持てる。彼女は立派だったわ。あゆみちゃん、
日野への意思を伝えるわ。黒の本ブックオブシャドウズを取り戻しなさい。代々篠崎家が守り続けてきた門外不出の禁忌の書よ。あの本が心ない者の手に渡ればこの世は混乱の淵に落とされてしまう。私たち WI は精霊と心を通わせる自然の意志にただ沿おうとする白魔女の組合。ご両親の反対を押し切って篠崎家から飛び出した日野江は今さら関わるのをためらっていたのだけれど、近年その存在を感じるようになってずっと気にしていたの。私とウィッカの仲間で調べたけれど、篠崎義江と幸子の屋敷跡地にはなかったわ。さら地だったはずのあの場所に焼け焦げた家の梁や瓦礫が現れていて驚いたけれど、けれどあの場所からは消えても感じるの。存在はまだ残っている、この世のどこかに。この町にあなたや篠崎義江と同じ篠崎家の血筋の方が住んでいたのは知っているかしら。その牧野さんの家に行けば何か黒の本を取り戻すための手がかりが残されているかもしれない。私たちは霊に対する感受性が強すぎて部屋に入ることもできなかったわ。何が起こるかわからないけれど、日野への意志を継ぐ強さがあるのなら頑張ってみなさい。ご苦労様。これでいいのね。お前らが息をしているだけでこっちは虫唾が走るんだ。殺さないでやるからさっさと消え失せろ。世の中アホばっか。篠崎日野江、簡単に死にやがって。くっそ使えない。地上で取り壊されないまま放置されているのに管理されているのかしら。